イエイ。あれ、アミやんの？いや、まだ。アマヨドリナウ。うーちゃん。イエイ。あれ、広島のちょっとだけ映ったっけ？なんか入る直前、なんかパッて映ってます。ちょっと映ってたよね。いいよ。写真撮ろうか。さっき見てたもんね、ずっとね。なんて言えばいいんですか？リッツァシングルライフです。リッツァスタート。それがジャンプ。リッツァシングルライフ。あ、オッケー。いくよ。リッツァシングルライフ。分かった。どうぞ。1から50番。46も出た。46。これ多分前回のイレブンスの時も46取ってきた。あ、いいの、これ開けて。え、何枚も入ってる。おお、これどっちから開けたいんだ。せーの、パンパン。え、お、これ当たりでしょ、絶対当たり。ええ、これめっちゃ当たりじゃね。西の遠藤先、白石パック。イエーイ。強すぎね、これ。何このレジェンド。レジェンド。緊急レジェンド。緊急レジェンド。イエーイ、ありがとうございます。ありがとう。イエーイ。イエーイ。ちょっと慣れ慣れしいな。いや、そうですよ。すいません。あ、自己紹介する。あやめつやたりくんがこと、どうも、ジェリーです。ちょっと説明してもらっていい？なんて？あやめんセンターで革命を起こそうです。ああ、別にあやめん欲しいじゃないんですけど。あ、そうです。その挨拶変えろよ。ぜひね、概要欄に貼っとくので。ああ、ありがとうございます。面白かったら見てって。ちょっとこれはなんかハードル上がる。だから面白い動画出してよ。分かったっす。出します。頑張ります。頑張って、はい、応援してます。ありがとうございます。チャンガさん、はい、元気ですか？元気じゃないよ。元気。ケイヤの車で。あ、本当ですか？ケイヤの車で。ホリが休みじゃないんだ。多分イレブンス以来。え、そうだっけ？あ、そう。そういう日もありますよね。まあ、そういう日もある。僕ついに出ちゃうんすか？ついに。ウナカだ。誰？ウェーブくんもいる。お。ねえ、何？広島です。サッカーのホテルとお控えのアトロでお祈りお願いします。動くさった。なんでインフルエンザってインフルエンザ？何？何こいつ？影響を与えるって意味やろ、インフルエンザって。それでなんでインフルエンザにインフルエンザを使ってしまったんだろう。感染力が1万だったじゃない、その当時。え、マジっすか？知らねえよ。マジだるやん。もうそこは適当に流して終わりなんだよ。僕もそう思います。だるや。続けないで。絶対に続けないで。撮影を拒否ったら全部それを全部握ってるやん。やっぱ人多いな。てか湿度高いわ。湿度が高すんぎすんぎすんぎだわ。あ、それアメリカですからね。沖縄ですよ。いい、違う。契約員です。ケアです。お久しぶりです。動画出んの？あれ、久しぶり。リアイベは来てないもん。あ、来てた。あれ、リアイベ来てるけど。え、ごめんごめん。行ってますよ。めちゃめちゃ行ってますよ。久しぶり。2ヶ月ぶり。1ヶ月ぶり。元気してた？いや、めっちゃ元気ですよ。めっちゃ元気ですよ。推し誰にしようかなって。イオキちゃんじゃないの？いいんだよ。プリクラ。いや、ちょっとなんか競争率激しいなと思って。あー、もうちょいね。なおなおぐらいがいいんだよ。じゃあ、行くと拳出るよ。あ、次行ってみたいな。次のリアイベで決めようよ。決めます。さすがに。はい。で、またその時聞かせて。すんごい、はい、すんごい光って俺。いいよ、ね、光ってか。ギャムです。え、こんちゃんはモザイクだったかな。ギャムです。の挨拶してみて。何を？私誰々です。でテロップで出すから。なんかないの挨拶？ないよ。え、ちょっと用意しよう。いや、これから求められるかもしれないじゃん。何？その
一番大事じゃない、活動があるじゃん。最初の動画いつ出んの？みんなの踊ってるやつ。あ、そう10月のね、あの、これは知らんじゃけ、ご覧くださいですね。こんちゃんはさ、どういう紹介ですの？桜坂46のマリオさんたちぐらいにやっています。大阪トンです、よろしくお願いします。っていう感じ、めっちゃ井上なぎって書いてある。なぎキャンネルすごいんでしょ今。なぎ推しですから。お、音楽挨拶しといて。こんちゃん、坂道ぐらいのオンです。おー、いいね、YouTuber や。いいね、そんなん、何回したの。あ、ちゃおかさん、シャオカさんも挨拶しといてください。どうも、ピサーズのシェフです。わー、分かってる。結婚おめでとうございます。おめでとうございます。めちゃめちゃいい。じゃあ、めちゃ、子供作ってないから。マイケン君おめでよ。めちゃ、右泣きいるの。あ、逃げた。何する、まあね、こんな尾だったかもしれない。何する、こんな尾、こんな尾だったかもしれない。こんな尾なの。あ、そういうのがあるの。こんなぎこんなぎってない。今、渚ちゃんのお世話で、ノア。怖い怖い、もう分かんない分かんない。何誰マイケン君の推しメンは今のところの一番の推しメン。うお、なんと乃木坂の Vlog に桜坂のメンバーが出ました。やってます。前方の友達だからだいぶやってます。この子は名前は何？藤本渚ちゃんです。おお、同じ。ありがとうございます。おお、こんな気を覚えてください、お願いします。宣伝しに来た。宣伝しに来ます。ありがとう。いらない。え、これ絶対変わってる。いや、高さだけ変えてます。打ちやすいように。え、すごくない？ナイスバッティン。よ、ナイスバッティン。もうちょい低く。おー、やなうち。褒めたらダメなタイプ。おー、やなうち。おー、すごい、なにこれ。びっくりした。やめて。いや、戻してるんですよ今。やめて。え、最初と一緒ですよずっと。あ、やばい。うわ、これが緩急か。マジ。これどこがいいんだ。空いてるとこないぞ。いや、ちょっと日陰あるとこ行きたくね。これ日陰じゃない。ここ全然日陰。じゃあここ集合場所にする？あい、よっこりは。はい、来た。あい、よっこりは。すぐギャブです。誰も乗ってこない。めっちゃ見にくかった。で、ここで乗っ取りますか。警察さん、今日有権ですか。有権です。席どこでした。なんか感動いらねえ。ダメだ、日本人じゃないっぽい。日本伝わってない。違う私、三塁。なんかだって、どこですか。俺はわかりません。あ、これ絶対使える。これ絶対使える。あ、来た、いいカットです。ありがとうございます。でも、はい、いつぶりだ。去年の、神宮ぶりだ。あの、このお面、あの大雨の中。会合開いてるんですか。ほら、霜柱映る。いや、怖すぎだろ。おー、
これもう出た。やばいやん。素顔、素顔、素顔、素顔を探せ。素顔を探せ。スクリュー。スクリューじゃない。映ってますこれ。うん。スクリューでーす。スタリューでーす。ありがとう。めっちゃいい笑顔やん。ほら、これ見せて。おー、いいですね。おやめろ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 。人の集合写真に写るな。ごめんね、ボイさん。ごめんね。ミクシャン持ってない。パスカードでしょ。ありますよ。いいな。おー、世界一かわいい。どうぞ、あげます。どう考えても世界一かわいい。ありがとう。いいえ、いいえ。チューしていい？ここにしよう。はい、はい、はい、皆さん。はい、皆さん、ここに荷物置いて、みんな。そこに荷物置いて、みんな。みんなそこに荷物置いて。タオル一枚持って。で、荷物置いた人ちょっと一回そこを離れてもらっていい？で、ちょっとだけこっちおいで。ちょっとだけね。で、まだ荷物置けてない方いるから、やめに会えなかった。この体型ね。で、こっち向きね。オッケー。4列で行きます。4列。じゃあ、一番前の人、しゃがんでーす。はい、しゃがんで、しゃがんで、しゃがんで。あの、女の子前の人、来たね。おいでおいで。自分性高いなぁ。モザイク大変じゃないようにずっと追跡してる。じゃあ岡さん早く入って。じゃあ何でそんな使ってんの。俺間に合ってる。あれそれが本当にどっちや。おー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 、入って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 。カメラマン君はでかいから後ろ。ありがとうありがとう。ショー君も映んな。あなたごめんよ。ゆかりきついよね。撮るときさ、行きまーすって言って。行きまーすって。行きまーす。はい。はい、チーズ。もう一枚行きまーす。はい、チーズ。今日はキンダングと連番じゃないんですけど、たまたま会いました。ティックトッカーのアイス。はい、キンダングです。おー、いいねいいね。キンダングです。ジングル入ります。楽しみます。ジェイクショー。ということで、コレイクのチャンネルということですね。はい、全然ライブが終わったということですからね。そんな感じじゃないから、俺の Vlog。 俺の Vlog がダラダラ系だから。いいよ。じゃあとりあえず、まあ、そう、参戦した方もしてない方もお疲れ様でした。お疲れ様でした。まあ、こういう配信者の、みんなでご飯食べに行きたいけど、めったにないんで、まあ、切磋琢磨して、頑張っていきましょう。お疲れ様でした。お疲れ様でした。カメラマン君と、はい、タカさんです。はい、こんにちは。なんか、あ、なんだもん。お尻を禁煙すると言っていた水キング君の灰皿を見たいと思います。めったにないこの大の司会。そうだよ、常に大丈夫だから危ない。俺はマジで大丈夫。どうもこんにちくわ。神宮デイ3、日曜日でございます。本日はね、イチョウ並木からのスタートということで懐かしいですね。去年はね、一人で動画撮ってて、なんかやばいよみたいな、一人で話せないよみたいな感じのことを多分言ってたと思うんですけど、今も別にちょっと慣れてるわけじゃないですけど、そんな一人で撮るの慣れてるわけじゃないですけど、前ほど抵抗はなくなりましたね。
現在の時刻2時40分でございます。はい。昨日はね、お昼前から会場にいたのに、この平っぷり。もう昨日は、家帰ってきて速攻寝ました。風呂入って寝落ちして、そしたらもう朝でした。8時間ぐらい寝た。冗談です。おー、あれ、沖縄で、駐車場。駐車場で、あれ、登録してましたよ。あの時。チャンネル登録してました。あ、マジっすか？YouTube ですか？ YouTube。 おお、あ、よかったです。誰かの集合写真とか行かないんですか？うん、よかった。こっちなんか10時半から視聴者さんの登録。はいはい。あ、そうです、そうです。よく知ってますか？Twitter のフォローしましたよ。あー、ありがたい。わー、いいロケーションだわ、やっぱり神宮。やっぱり神宮、いいロケーションだわ。いやいや、やばくない？ほら、めっちゃ綺麗じゃない？日陰になったけど。ありがとうございます。全然時間あるけど。切断しないって言ったからいないと思う。いたんですよ。はい、すいません。今しま。リリオラ、どうも乃木堂のゆうくんです。うるさいです。うるさいです。今日来ます。嘘だよ。今日参戦？今日参戦です。3日目。よく来たね。ほぼ天空です。あ、そうなんですか。はい。いいんだよ。思い出作ろうじゃん。いや、その分。その分、ライブ以外で思い出たくさん作ればいいと思う。あ、言いますね。じゃあ帰ってください。イェーイって言ったらイェーイってやるんだよ。イェーイ。いい笑顔だね。いいね。自由の女神よりいいよ。はい、おはよう。おはよう。はい、皆さん。ここに並びます。こっち来て。みんな動いてて。誰のカメラですか？これ？これコビさん。めんどくさい処理が増えた。あ、でもまあ映ってる。あ、金か。いけるで、まあ、なるべくもうちょい気持ち詰めて、気持ち熱いと思うけどね。で、いいよ、これ楽しいから。楽しいから。映んなくていいの？これ面白いんでやってます。これしか最強。すごい変な絵。すごい変な絵。みんなが怖かったの、すごい。はあ、タカさんだ。タカさん映ってください。こんにちは。昨日ありがとうございました。あ、こちらこそ。お疲れ様でした。初めてなのよ。生まれて初めての乃木坂の神宮。うわ、はまれ、はまれ。いや、でもコビー君もちょっとお日様になってます。はんまらんない、はんまらんない、はい、ありがとうございます。いやいや、こちらこそ。昨日めっちゃ楽しかった。あ、写真撮りました。ありがとうございます。かっけー。邪魔しました。なんだお前ら、お前らなんだ。わっわっ、黒いやつと白いやつが来た。黒いやつと白いやつ。黒いやつ、もうちょっとこっち。あ、ありがとうございます。これお初です。初めまして。めちゃめちゃ知ってるっすけど。初めまして。見たことある。なんかで。見たことあります。名前わかる。絶対外れると思ってた。正解じゃん。イエーイ。楽しんでる？楽しいっすよ。無限。4日間無限。楽しんでる？コビーチャンネルの皆さんに宣言しておきます。僕は1年以内にコビーから質問します。それ高さにも言われて今。絶対一緒に。無理。いや、宇治島カホです、絶対。うるせえ、うるせえ。宇治島カホちゃんは可愛かったよ。可愛かったけど、うるせえ。うるせえ。イエイ。で、集合写真に写らなかったマナティです。いや、サポートに回りましたね。いや、サポートしてないでしょ、別に。何してた？ただのヤジだったよ。ヤジだ。ライ撮るよーって。バカにしてるヤジだったよね。車撮るよー。
ラスト3。いや、お前らみんな映ってないやつだから。クーボが撮るのも俺撮りだから、俺、はい、撮るよ、クーボー。こいつら全員集合写真写ってないぜです。いや、譲ってあげたんじゃん。なんか写るとこなかった。さっきクーボ言ってました。まあ俺は別にここに入らなくても3人で撮れるからねって。なんかそんないらんみたいな。ちょっと嫌な言い方してました。そういうな、ま、マウント撮ってた。そういうな。まあでも、まあ動画上ではラストショットだから。確かにね。まあだからコラボあればぜひ。おい、全カットになるこれ。昨日も全カット食らってるから。いやでもだから、そう、なんかもし何かあったらちょっとコラボしてほしいな。嫌です。嫌です。なんで？去年ここでコビ君のあげる1000人超えたから。あ、そうだよ。マナティさんもう1000人行きました。いや、だから何やってんのこれ。これ神宮のなんか Vlog に使うかもしれないんで、マナティさんのチャンネルちょっと聞いてください。一回お願いします。すいません、去年の年末からずっと数字が止まってます。ほんで来ないって。みんな進んでます。俺だけ止まってます。頑張るんでお願いします。マネティさんのチャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。もう今何人よ。1年経った今しゃいくぜ。1300人だ。わーすごーい。もう頑張れ。まあでもよかったやん、やめてなくて YouTube。 まあまあまあ、いろんなこと喋って、始めてるもん。そうよ。もう一回頼んどこう。今回は来年までお3000人とか行きたいんで。1700人の皆さん。倍以上1700人の皆さん、お願いします。お願いします。お願いします。あんた相変わらず可愛いな。イエーイ。白いな。白いな。白すぎるな、ちょっと。確かに、ね、コビーさんには必ず YouTube 始めました。ラッキーです。チャンネル登録してあげてください。なんて名前。サリーのリチャンを知っているチャンネルで、ね、なんか挨拶ないの。挨拶悪く、どうもサリーです。サリーです。まあまあ俺もそうだし。もうちょっといいですか。いいよ。やってんの。なんかなんか、いや、ちょっともうちょっとで YouTube ちょっと始めようかなって。お、始めようかなって思ってる。思ってじゃあダメです。挨拶あるんです。挨拶ある。あ、じゃあいいよ。どうも、なおのおしのハルト、乃木坂のハルトです。何を言うてんねん。イエーイ。お邪魔します。今日は県ある。今日でね、珍しく県あるんですよ。珍しすぎ。珍しい。カメラマンくんもちっちゃい。昨日飯会サボった光くんです。行きたかったよ。本当は来るつ予定だった。本当はなんかどっか行ってたの。師匠です。何の？何？師匠。今一番どこのチャンネルも欲しがってる人材がカメラマン君だ。そんぐらい頑張ってるから、これからも頑張ってほしい。俺はカメラマン君には頑張ってください。寿司君は、はい、特にコメントなしです。はい。コビー君からの印象はないらしい。はい。寿司君は、はい。ちょっと、はい、もっと粘らせてください。3日目入りまーす。いやー、今日は噴水広場にしかいませんでした。まだ俺乃木坂のなんか会場らしいものを何も見てない。明日っすね。明日だ。無限なのにどこまで来るつもりなの。やばくないっすか。なんかあるじゃないですか、浴衣みたいなやつ。あれを見に行きました。あ、そうじゃん。ライブ始まっ、ただみんな知らんくなるから。そうそうそう。コビ君14。何でそんな。あ、コマちゃん一緒だ。おう、あれいる。これいるかわいいから。コビ君これ14。あ、14だ。違う。18。あ、じゃあ行け。14入り口どこ。14入り口どこ。どうぞ。いいよ。おお。まあまあ。モザイクです。14。何カメラですか。リナさん、リナさんフォーカスカメラ。いらすぎた。リナッチもこの界隈じゃもうアイドル級の扱いされてます。ほらね。ほら言ったか。あー、みんなリセな。嬉しそうだね。嬉しそうにするやんけ。頭には褒めてやろうか。まんざらだ。で。
これいけるもうずっといけてます。めちゃくちゃかわいい。めちゃくちゃかわいい。あ、全然めちゃいいです。かわいい。天才。お前なんでいいんだよ。踊りそうです。踊りそうです。ですよね。なんか流れてきたことあります？TikTok。 コピー。あ、そうですそうです。反省するんですか？しますえ。フォローしてください。してますそれ。あ、してました。してます。いいのしてます。うわ、本気で。本気は乃木坂です。まあ、芯当たると、まあ、飛んだだけぐらい。うん、セカンドぐらい。ちょっと失敗じゃん。おぉ、今、普通にちゃんと打ってる。並んでよ、トウ君と並んでよ。キンキン。マジで当たる。マジで当たる。はい、映れる人、はい、映れる人映っていいよ。集合写真です。私が今日看板係です。皆さん来てください。看板娘のリナさんです。はい、ここ一周してきて。私が行く性格だって分かってやってますよね。ねえ、ねえ、ノイニムさん、ノイニムさん、あ、お疲れ様です。やって、お元気ですか？死ぬ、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 やばい、来て、痛い、痛い、死ぬ、ねえ、もうやめて、白いや、もうそこ白い、本当白いよ。仲良くなった。ウニの君とも仲良くなった。マジ？うまいのにっていう。おお、お疲れ様。ご規制押しの前で貫通していきました。集客は？あ、誰もついてこなかったですね。誰もついてこなかった。意味なかった。コビーじゃないだろう、顔です。意味なかった。ちょっとうるさい奴らがいるな。んかこのメンツ見るとなんか、ね、いや、なんか嫌だな。写真みたいね。このメンツなんか嫌だな。と申します。今日はね、マグカップとシンク絶対やるんで。いや、もうワンチャンあるよね。ワンチャンある。あと乃木坂の歌はね、多分やる。まあ、最終日ですか。最終日ですか。あれはやらんって最終日は。ノイミムさんいるから。ノイミムさん珍しい。ノイミムチャンネルさん珍しい。でもまた逃げ水来たら俺多分酸欠で飲みます。来るのよ。逃げ水は確定なのよ。てん飲むかーって、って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 、って叫んでる人が一番多い気がする。あの亡霊ごとくいっぱい。うん、それはマジでそう。俺の後ろですら桃子って言ってる。光合石碑とかも全然まだ緑になるもんね。俺は
ターコイズターコイズにしました。なおちゃんだ。はい。ちゃんとなおちゃん。なおしか勝たん。なおちゃん似合うよな、あの曲。なおちゃん可愛いよ。なおちゃん可愛いよ。ターコイズターコイズよ。それ言わねえじゃん。なおちゃんが一番ターコイズ。それはそう。それはそうだよ。アンコールが終わり、はい、もう帰らなければいけない時間となっております。以上、無念です。もう翔吾くんは帰らないと愛知に帰れなくなります。もう東京に引っ越します。帰省退場をガン無視して帰るしかない、そういう日が来てしまった。まあ、マジで本当に今まで避けてたけど、今なら間に合うよ。ダブアンダブアンちゃん、今なら間に合うよ。ロマイカ来い、ロマイカ。今なら間に合うよ。確かに、ノギュータ取ってたって考えたら。確かに。ダブアンは来てきてるし。神宮、アバよ。神宮、アバよ。アバよ、神宮。ライブが終わって30分。もう東京駅なーぜ。なーぜ。余韻の余の字もありません。うん。あと20分ぐらい。ああ、じゃあマック行こう。行きましょう。ディズニーの人が多いですね。ノギオタはいません。あと13分で新幹線が出発すります。終電です。3分で食べます。オッケミッションクリア。やばいやばい。ここ。おお、22時3分。余裕のよっちゃんやん。行ったー、行ったぞー。ありがとうございました。お世話になりました。どうもお大事に。そちらがね、そっちがね、こっちがね。じゃあね。喉死んでます。ということで、翔吾くんは嵐のように帰っていきました。ライブが終わって1時間足らずで、東京駅まで行って飯を食って、新幹線で帰りました。俺はこれからどうしろつんだい。どうしろつんでい。どうしろって言うんだい。そんな感じで、神宮楽しかったです。またどっかで回すと思います。ノギヌさんです。ありがとうございます。バッタリ会いました。まさかの逆方向からこうバッタリ。お気をつけて。お疲れ様でした。お疲れ様です。また。ありがとう、言ってくれて。俺、僕分かるよ。もう金はさ、金融するだけはね。ないよ。ない。動画でしょ、いない。一番楽しい。これにしよう。大事にしたい、これは。ヒマエナガで僕だってどっち行きますよ。はい、チーズ行きますよ。はい、はい、チーズ。あー行きますよ。あの、はい、チーズ。あ、バッファ
はい、行きます。はい、チーズ。最高。はい、いきます。はい、チーズ。こう、こう、こう。イエーイ。行きます。はい、チーズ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 。Ha ha ha!